すごい勢い。めっちゃ見られてるんですけど。キビキビしてる。あんな落ちるぜ。あのスキル必要ですか。ちょっと待って、ガム噛んでる人がいる。あいつ採用される気ねえもん。あのベスト着てる人。ベスト着てる人、すごいスピードでガム噛んでるけど大丈夫。公平だ。じゃあお座りください。お座りください。失礼します。ちょっとくちゃくちゃ言ってるんですけど。対局。じゃあ足態度がある。足。あ、すまベストっすか。あいつおかしいんじゃないのか。なんだあれ。ベストよりもっと他のことを気にしてほしい。今すぐ追い出して。あ、じゃあ、もう決まっただろう、これ。そうだね。もうだいぶ決まった。はい、何でしょう。何か資格を持ってらっしゃったら PR をお願いします。よく人には殺しの資格を持ってるって言います。なんちゃって超ウケる。僕ジョーク得意なんです。超ウケる。キャラが絡みづらいわ。これ採用っしょ。これ採用っしょ。いいよね。あの二人絶対知り合いでしょ。知り合いですね。仲いいですよ、かなり。仲いいです。仲いいですね。じゃあ右のか、そちらの方は。ジーパンの方。ジーパンの方。ジーパンの方。ジーパンっすか。ジーパンがダメなんですか。ジーパンじゃなく、なんか資格、何か資格的な。あ、資格の話っすか。はい。資格、そうっすね。ガム押せろ。いいビート刻むよね。ビートの問題。いいビート。これ採用っしょ。採用だ。マジ採用っしょ。イエーイ。ウィーウィー。ありがとうございました。え、いいんですか、もう。あ、もういいんじゃないですか。あらかた聞いた感じ。お腹いっぱいなんで。うん、でも寂しそうですよ。あー、時間が。見事今時間の方が来てしまいました。まあ、とりあえず今のまで、今までここまでのを見て、どちらの方を採用するかというのを、はい、これだけで、あれ、2分の1ってことですか。ちょっと待ってください、ちょっと待って。ジーパンの方が突然襟を正し出したんですよ。でもベスト着てないからな。ベスト着てないしな。ベストっすか。急いで来てる。急いで来てる。逆です、逆です。違う、リバーシブルなんじゃない、あれ。違う。ちょっともう早く書こう。書きましょう、書きます。そうですね、じゃあこれでは面接官のお二人に書いていただきたいんですけど、これね、ここに座ってみると分かる、もうどっちも書きたくない。どうしよう、どうしようかな。一応書かざるを得ないですよね、これ ね見た目で選んでもいいんですよ。いろんな理由が考えられますけれども、見た目なら勝てると思ってる。家庭教師だからな、お前ら。なんで蝶ネクタイの。めっちゃ真面目だし。家庭教師で待ってるけ。メガネだし。学歴とか一切言ってないんだぞ、お前ら。大丈夫か。大丈夫ですよ。こういう家庭教師いる、いるいる。俺見たことあるもん。ちょ、採用っしょ。これ採用っしょ。普通、採用っしょ。普通男の家庭教師、ジーパンショー。ジーパンショー。ジーパン。これ採用っしょ。なんでジューはキャラ乗っかっちゃうんだよ、お前。お前は貫けよ。それでは一斉にフリップをオープンさせていただきましょう。せーの、ドン。あれ、お、あれ、お、お、まさかの。すみません、つまり小野さん、あれ、あ、要するに小野さんと福山さんとオノディさんっていう3人だから1対1ですよね。1対1っていう感じ。そうですね。本音じゃない感じの方も。え、これはつまりその高梨さんは出ないんですか、もう。さあ、ちゃいますよね。そうなりますね。これなんか私たちが悪役になっちゃうね。おまけの DVD なだけですけど、いやでもいろいろと理由がありますよね。はいはい、でどう考えたって悪役じゃなくて、はっきり言うと僕は福山さんが落ちる理由があるから小野さんにしてるだけですから。あ、なんかありましたか、ダメなの。家庭教師って密室で生徒と二人になる教室じゃないですか。ほうほう。明らかに小野さんはバカだからまあ大丈夫って感じがするんですけど、はいはい、福山さんの場合はですね、本格的な犯罪に発展する可能性がある。あ、まあなんと。でもそう思います。なんかエロかった。そうなんです、エロいですよね。企業としてリスクを考えた場合はこちらの方が低リスクということで。そうですね。じゃあ今回の面接で小野さんはバカだったということでよろしいんでしょうか。うん、まとめて言うと、それ合ってます、僕の感想は。ひどいですよ。そういう逆に逆に合ってた。逆に、ね、でもね、この数分間でちょっと好きになってきてるんです、あのキャラ。なるほど、なるほど。あれを愛せる、愛して仕事がしたい。切れない。あ、でも、うん、切れ、あ、なんか福山さんの株が上がった。ちょっと優しいですよ。あ、優しい。一応先行理由をそれぞれ北村さんにお伺いすると、はい、やっぱり面接ってインパクトが大事かなっていうところでは、この二人だとちょっと小野
野さんの方が際立っていたなっていうのと、うん、あと本当に福山さんがエロめだったのがちょっと気になってて確かに気になりますよね、はい、まあ家庭教師といえばねそう絶対それはダメですよね多分ね一番初めにダメな感じですもんね、うん、じゃあ続いてあの藤田さんはこれはどういう理由で、はい、私の先行理由はメガネをかけているからですなんかメガネかけてると頭良さそうだなと思っておっとおっとそれは軽く遠回しに僕をディスっているのかいの僕の持ってる知性の血は恥ずかしい方じゃないぞただの変態ですね。